ハウディーバーチャルトラベラーセラーです。現在国道50号線を、足利佐野方面に向かって、ひた走っているわけですけれども、今日は何をしに行くのかと言いますとですね、国内旅行、久々の国内旅行でございます。はい。翌日、まあ、今日が7月の24日、水曜日になっておりまして、まあまあ、本当は今日から始まっているんですが、大阪のですね、天満宮の方で、天神祭というものが行われております。で、まあ、そうね、7月の24、25と、開催されるんですけれども、まあ、それに行こうじゃないかという、お話。でですね、7月の25日、テレビ大阪新社屋の方で、実はとあるイベントがございまして、天神祭に合わせてなんですけれども、それに参加していこうと、それに参加しようという話でございます。何があるのかっていう話なんですけれども、これはですね、実は台湾の、5000元消費金の日本国内抽選会が実はあるという情報を聞きつけましてですね、あるのかと、ね、まあ、再来週台湾に行く身としては、これもうチケット全部押さえてるし、国内抽選会やっていいんじゃないと、ね、国内抽選会やって、当たるか外れるか分かんないけど、外れちゃったらそれはそれで、またね、現地台湾で抽選会で2回抽選のチャンスがあるというんで、まあこれは生かす必要があるのではないかなと。若干ね、大阪天神はね、天満宮は遠いんですけど、まあまあまあ、ちょっとね、7月旅行してないし、どっか行きたいなって思ってる節もあったし、ちょうどいいかなっていうんで、行こうと決めた次第でございます。はい。前からずフッカルなんでね、これを知ったのが実は昨日なんですけど7月の23日にこの情報を知って、おー、明日明後日かーっていうんで、まあまあじゃあ行くかーって感じになりました。はい。いやー、まあどんなね、抽選会になるのか楽しみでございますけども、抽選をして結果が分かるのが、7月の30日、だとかいう話です。なのでメールで来るのかな、その結果のね、当落結果、ね、当たりましたよ外れましたよ、メールで情報が来ると思うんですけど、まあそれを登録しに行くよと、ね、その場で分かるわけじゃない、ガチャを回して、はい当たりましたおめでとうじゃないっぽいです。はい。まあね、ついでなんで、途中ね、いろんなところに立ち寄りながら、久々の国内旅行、ね、大阪までですけれども、往復楽しんでいこうかなと思った次第です。で、まあそう、そんな感じなんで、普通だったら、大阪に行こうなんて言って、ね、安く行こうっていうんであれば、もう夜行バス一択じゃないですか。ね。最近隣席の直前キャンセルで、ね、問題になってますけど、夜行バス。まあ、ぶっちゃけ、単純に移動しようと思ったら、全然夜行バスで行っちゃえば、もう、まして平日なんで、席が空いてさえいれば、そうね、まあ、2000円から3000円、高くても5、6000円ぐらいで片道行けちゃうんですけど、まあ、こうやって、ね、自分の車で行くことによって、途中いろんなところにね、立ち寄りながら行ってみようじゃないかと。で、選ぶ道も自由だしね。でなんで今日こっちの50号線を選んでるのかっていうと、それも含めてなんですけど、行きはこっちの、長野側のルート、ね、軽井沢とか通るルートで行こうと。で帰りは、海側、ね、帰りはいつも通り国道1号を使っての海側で、帰り途中箱根にでも寄りたいななんてね、思ったりもしています。箱根ガラスの美術館、ガラスの森美術館でしたっけ、重風亭の螺鈿ちゃんが、今イベントをやっていると、ね、
というところもありましてですね、箱根にもちょっと寄りたいなーって思いながら、そういう寄り道ができるっていう、利点がこの自分の車で行くっていうことにあるので、まあ多少というかだいぶ疲れはするんですが、まあ長距離運転慣れっこなんでね、頑張っていこうと思います。はい、昼飯、珍しい餃子、煮込まれ餃子、昼飯、道の駅に来てみました。道の駅玉村宿ですね。何食おうかな。まあ何があるのか分かんないけど、とりあえず、そうそう、こういうやつ、ラーメンか、軍配山ラーメン。900円、悪くないんじゃない。はい、というわけでこちらが黄金軍配ラーメンということで、何が違うのかなと、ノーマルとね、何が違うのかなと思って見てみたら、魚介系か鶏ガラ系かの違いみたいです。でこれは鶏ガラ系、早速ねいただきたいと思いますが、なんか若干写真と違わねえっていう気がしないでもないですね。いただきます。鶏ガラ醤油か、なるほどね。普通めちゃくちゃ普通のラーメンだ。なんだこれ、別にうまいもまずいもなんもないっす。感想は無です。ごく普通のラーメンが来ました。まあ例えるなら海の家で食う醤油ラーメンみたいな、そんな感じ。チャーシューがなんか自家製がどうのとか言ったな。チャーシュー、うわ普通だ。可もなく不可もなくって感じだね。平均点のラーメンですね。ただまあそれにしては道の駅補正がかかってるのかもしれないけど、900円、ちょっと高いですね。まあ、道の駅来たらね、こういう、冷蔵系のところに来て、ね、ミルク製品、乳製品をね、チェックしてるんですけど、安い方にしよう。お、いいね、みかん系のジュースか。銘柄は選べるけど、それによって値段の差がないのはいいね。ベースが高いぞ。パンコーナーね、群馬名物味噌パン。鳥平か、そうだ、群馬といえば鳥平の鳥飯だね。夕食部の納品は午後2時頃になります。なるほどね。いやこれはうまいよマジで。どれがいいのかなって考えるけど、まあ竹か松か、まあ違いはない感じだけど、私は竹で十分うまいって思いますね。照り焼き食ったことないけど、いつも竹だね。これがすごいうまいですね。竹780円か。それに対して松が900円。全然竹で OK ですよ。はい。おすすめです。群馬県では。群馬県だったら、まあ、鳥平、本店に行きゃ、それはもちろん美味しいんだけど、こういうところでね、手に入るんでしたら、それでも全然十分なんで、鳥平、試してみてください。うわあれだ紅芋のアッシュ花豆タルトケーキ。花豆か、なるほどね。もう日本全国どこにでもこういうのあるよね、この形状のね、タルト、紅芋タルトの形状のやつどこにでもある。さあじゃあヨーグルト買って、さっさと移動しましょう。ついに電波が今ここは三重県の亀山市
ですね、亀山市、なんだ、加えるに太いって書いて、なんて読むんだろうね、兜っていうところですね。国道25号線を、現在時刻が0時3分国道25号線ですね、走ってます。はい、いやーちょっとね、国道にしちゃだいぶちょエキサイティングな道走っちゃってるんで、急遽カメラを回し始めました。一応ナビ的には目的地まであと、1時間2時間ぐらい、私が設定した場所までね、なってるんですけど、まあ人里ではなくなっちまったなとどっか途中でね、残り1時間ぐらいの距離のところまで来たら、どっかホテルに入るなり、ビデオボックス入るなり、ネットカフェ入るなり、何かしらの宿泊できる施設に入れればいいななんて思ってたんですけど、ちょっとエキサイティングすぎる道に来ちゃったな、っていうんで、まあ急遽ね、カメラ回してます映ってんのかなこれ。ちなみにこの道に入り始めてからもうすでに30分ぐらい経ってるんですけど、ずっとハイビームで、対向車はいません。ね、すごいなこの道。ちなみにロービームにすると、あ、怖い怖い怖い、全然見えないロービームにするとね、足ですねこれ、ダメですね、絶対ハイビーム。なんだろうね、めっちゃ林道みたいなね、そんな感じを感じるんですけど、地図で見るとまあ普通に国道なんですよね。三角マークの25号線って書いてあるから普通に国道なんですねこれ。いやー、まあ、なかなか久々にこのルート通ってるわって感じですね。通ったことない道じゃないんですよ一応。昔ね、それこそ20年ぐらい前じゃないかな、まあこういう車でね、自家用車で大阪に一般道だけで行こうってなった時に、当時のカーナビが、示した道がこれでしたね、こっちでしたね。うん、お、野生動物鹿が今、うわ、鹿、ほら、鹿だよ、鹿。鹿がいます。めっちゃ鹿いるんだよ。今この一瞬の下りで2頭鹿がいましたけど、この道入り始めてから、私通算で、今ので通算でね、5頭目の鹿です。めっちゃ鹿いる。うわぁ、まあ、奈良も近いからね、三重のすぐ隣だからね。そら鹿もいるでしょうよ、神の使いですから。ね、いやーでもこういうね、こういう時間帯にこういう道を走ってて何が怖いって、一番怖いのは急に人間がいることだよね野生動物なんていくらでも出てきますよ、夜行性ですから基本的にはね。だから鹿はむしろいるべきぐらいのね。あ、伊賀市に入りました。はい、看板出ました、伊賀市ですね。で、伊賀の里なんてね、野生動物の宝庫と思って間違いないですからね、鹿ぐらいいますよそらね。むしろいない方が不思議ってな具合なんですけど、おっと対向車が来た。おー、すげえ、対向車来るんだ、びっくりした初めての対向車だったな。どこに行くんでしょうかね、まあ分かんないですけど、帰るのか、ね、家に帰るのか、私みたいにね道楽でほっつき歩いてるのか分かりませんけども、すごいな、いるんだなこの時間にこういう道通る車、私みたいな物好き以外にもね
そう。で、まあね、野生動物は、いて叱るべきというかね、いて当たり前。うん、だから、その、ね、野生動物の急な飛び出しには常に警戒をして、こういう道で ですし、ね、いつでも止まれるスピード。まあ、つってもそんなね、徐行じゃないですよ。まあ、むしろ徐行してもいいぐらいだと思うんですけど。まあ、いつ何時野生動物が横からヒュッて飛び出してきても対処できる程度のスピードでね、夜のこういう道はね、走るべきだと私は思うんですよ。我が身可愛ければね。はい。で、こういうとこ走ってて一番怖いのはやっぱ人間がいることだよね。老若男女誰がいても怖いよね。この道、こういう道にさ。だって見てもらったらわかる。画面どんだけ映ってるかわかんねえけどさ。見てもらったらわかるんすよ。街灯ないでしょ。ね。今通ってるこの国道25号線。ね。ちょっと実験してみようか。ね。後ろからは車来てないから。これが今ハイビームの状態です。ハイビームの状態ですが、これをロービームにするとこうなります。これがロービームね。ロービーム。はい。で、これ、電気を、ヘッドライトを消します。はい。こうなんだよ。こうなんですよ。ね、やべえじゃんっていう。街灯ないんですよ。あ、来た！野生動物、鹿、6頭目ですね。6頭目の鹿でございます。はい。ね、丘の上でこちらの様子を伺ってらっしゃる。ね、鹿でした。こういう、街灯すらない道、ってさ、もうなんつうの？だから田舎あるあるなんだけどさ、人が歩くことを想定してないじゃない？徒歩で歩いてる人間のことを、徒歩で歩く人間この道いますかぐらいのね、整備のされ具合だと思うんですよ、基本的にはね。でそんな道で万が一にも人間がいてしまった時に私はこれどうしたらいいのかなってね、常々思うんですよ。皆さんどう思います？どうします？皆さんだったら。例えば、まあ、パターンにもよるんでしょうけど、ね、男性が一人で歩いてる。男性が二人以上で歩いてる。女性が一人で歩いてる。女性が二人以上で歩いてる。どうしますかね、皆さんね。まあ、2人以上で歩いてたらまあスルーしちゃっていいかなと思うんですけど、1人で歩いてたら私はちょっとね、声をかけるかもしれないです。大丈夫ってどうしたの、大丈夫、乗ってくってね、声かけるかもしれないです。いや、それが多分男性であっても女性であっても大人であっても子供であってもおじいちゃんであっても、一人でこの道を歩いている人は何かあるから、およそ400メートル先、ね、左方向です。何かあるから、まあ、霊的なものっていう可能性もね、なくはないですよ。なくはないですけど、まあ、それはそれとして面白いじゃんっていうのも あるし、私基本的に霊感とか全くないんで、生まれてこの方43年、霊の事象、霊的な事象っていうのは、ぶち当たったことないんで、ね、だから、まあ、左方向です。続いて右方向です。はい、ね、地図が今バグってますね。左方向です。これか、これを左に行って、続いて右方向だから、これに乗れってことか。これに乗ってでいいんだな、こっちだな、これかな。12km 道なりです。 OK、 ようやくね、人里に来たのか電波が入り始めました。ふうまあそんな感じなんでね、万が一にも人が歩いてたら私はカメラ回すと思うんですね、カメラを回して、近づいていって声をかけるかなって思いますね。こういう、人里のところだったら声かけないよ。こう、なんだろう、こんな感じで、事務所であったり、
なんか民家があったりとかするような場所だったら、まあスルーしますよ。だってそのね、近所の人かもしんないし、うん、そうじゃなくて周りに何にもないようなところでポツンと人が一人歩いていたら、それは声かけますよね。大丈夫？こんな時間に何してんの？大丈夫？ね。ただ怖い。ただね、もちろん不気味だなってね、超怖えなって思うけど、もちろんね。どのパターンが一番怖いかな。やっぱ子供かな。小さい女の子とか歩いてたらめっちゃ怖いよね。え、なんでってなるよね。なんで、どうしてって。うん、ね、それこそ霊的なものを想像してしまうよね。ただ放っておけないというのも同時に絶対来るからさね。まあ、ここはね、滋賀県なんでね、三重県なんで、まあ、伊賀甲賀の里なんで、タヌキが化かしてくる可能性っていうのもね、一応考慮はしますけど、まあ、そうだったらそうだったでね、むしろいいじゃんって。不幸な子供、大人はいなかったんだ、不幸な人間さんはいなかったんだっていうふうになるだけだからさ。いや、ようやく、ね、対向車も普通に見えてきて、普通の民家の通りになってきましたね。いやー、よかったよかった。うん、さて、大阪に向けてね、じゃあこのままもう少しね進んで、ホテルとかがね林立してくるところで、まあ、ちょっと、ね、もう0時過ぎちゃったからそろそろ休憩取りたいなと、仮眠取りたいなと、宿泊したいなと思います。はい、はい、JR 河野池新田に到着しました。ここから徒歩及び自転車です。河野池新田なんでここなのかっていうと、まあ、だいたいここから電車で30分ぐらい1本で行ける距離、かつ、近所にね、駐車料金の安いところがいっぱいあるからですね。なので車をここに置いて、JR 乗って、はい、目的地の、テレビ大阪新社屋まで行きたいと思います。はい、書いてありますね、大阪城北詰駅で降りていってねと、花火会場へは北詰駅から徒10分ですと。別に花火会場に行くわけじゃないんですけどね。よいしょ、残額240円やべ。1番線かな、久々だな。よし、で今いるのがここ高池河野池神殿かで、1,2,3,4,5 駅北詰、大阪城北詰に向かいます。はい、はい、アナウンス出てますね。大阪城北詰到着でございます。3番出口から出てきましょう。3番出口からね。で、まあ、今夜20時からはこの、北詰3番出口は封鎖されるみたいです。そういうアナウンスが、あ、ここだね、ありますね。はい、まあ、こんな感じで今日25日木曜日は、まあ、花火がやるから夜はここ閉じるよって言ってます。はい、めっちゃ混雑するからね。で、そんな花火は別に私興味はないんで今回私が来たのは、台湾へ行くための5000元抽選会国内線に参加すると、エントリーするということで来てますので、まあ、そんなに長いはしないですね。一応祭りの雰囲気なんかも見つつ、そうだな、お昼ご飯何か屋台で食ってそんで帰ろうかなって思ってます。はい、うん、いや、しかし暑いね。水分補給大切。さあ、じゃあ歩いていきますか。
はい、こちらが今日の私の第一目的地、テレビ大阪新社屋ですね。はい、めっちゃ夏祭り、まあ、目の前でやってますね。なんですけど渡れない。渡るにはあっちの横断歩道、渡っていきましょう。さあ無事に来ました。はい、というわけで無事にテレビ大阪会場での台湾観光協会大阪支店ですかの、5000元国内抽選会、登録完了いたしました。登録自体はとても簡単でしたね。QR コードが貼り付けられておりますので、その QR コードを読み取って、パスワードが書いてありますので、そのパスワードを入力して、であとはまあ自分のパスポート番号だね、必要だったのは。自分の名前とメールアドレスとパスポート番号、これで、抽選会への登録が完了という感じです。はい、結果が7月30日に、7月30日に結果が出て、そこから当選した方のみに順次、メールで、お知らせが来ると、ね、外れはお知らせが来ないということらしいです。で私は8月の、8日8月の6日に、台湾へ飛びますので、まあまあまあそこでね抽選すればいいんじゃないかなという感じです。はい、で、スマホで登録し終わると、その登録し終わったデータっていうのが QR コードで表示されるので、まあ一応そのメールでも来ると思うんですけど、改めてね当選した暁には、まあ、何があるか分かりませんので、そういった、QR コード情報とかそういったものは全部、スクリーンショットを撮っておいて、保存しておくことをお勧めいたしますという感じですね。はい、ではでは、ちょっと大阪の街をぶらりとしつつ、このね天神祭の、やってそうな場所になんとなく、足を踏み入れていて、様子を眺めながら、まあなんか飯あれば言い方おかしいけど、飯を食っていきたいなというふうに思います。大川、一級河川大川ですね。まあ、何がどうなっているのか分かんないんですけど、特別観覧席の入り口なるものがここの先にあるということは、いいねあっちだ。はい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 、なるほどね、了解了解。この橋のところにさ、こんな感じで提灯がねめっちゃぶら下がってたから、おなんかこっちなんじゃねえのって思って来てみたんですけど、いやそうこうこっちですね。はいはいはい、でまあなんかいろいろおそらくあるんでしょう。特別観覧席っていうのは多分あの辺か分かんないけど、リードワイルだね、リードワイルリードワイルがありますね。ああなるほどね、うん、橋の上は大変混雑するので立ち止まってのご観覧はご遠慮くださいね。であればここにご観覧ができないように柵を設けるのが、まあ、筋じゃねえのって思うんですけど、それをやらないあたりが、まあ、なんていうか優しさが感じられるよね。似たような夏祭りで、まあ、橋のところを、何かが通ったりするっていうような夏祭りで、私が知ってる範囲だと、私の地元のね茨城県の、まあ、つくば市ってところにね、祭りつくばっていうお祭りが毎年8月の末かなぐらいにあるんですけど、その祭りつくばはね、ここを封鎖するんですよ。高さ2メートルぐらいの、これより超えてますね、2メーターぐらいの、木の板、コンパネだから多分 1.8 ぐらいか、 1.8 メーターぐらいのコンパネ1枚をずらっと並べちゃって、景観を封鎖するんですね。はい、だからそれぐらいのことを立ち止まってみるなって言うんであればやるべきかなって思いますけど、そこはまあ皆さんの民度に、関わってくると、ね、民度が高いからそういうことしなくてもみんな立ち止まらないでしょっていうねことだと思います。はい、さてまあ、祭り自体は夜からという認識みたいなので、
屋台はまだ始まってないのか。あーなんかやってないくさいなお昼の段階からね稼ぎまくりゃいいんじゃねえのって思うけど、屋台がまだちょっと動いてない感じっすね。残念。残念。まあでも下まで降りて行ってみてちょっと様子見てダメそうだったら、そこいらのデパートで昼飯食って帰ろうと思います、はい、別にこの祭りそのものをね見るつもりはもうとうございません。なぜなら私は台湾のね消費金5000元の抽選会に来ただけなんでね、はい、さあさあさあどうかな。まだ始まってないのか。ただいつも祭り自体は関東にしか私行かないんで、こういう関西の祭りって初めてなんだよね。だから屋台にどんな特徴があるのかっていうのが若干気になってはいますので、まあ一応やってはいないまでもどんなのがあるのかなっていうのをチラリチラリとね見ていこうかなっていうふうに思う次第ですが、今のところあんまり変わってねえな、関東とほぼ一緒だなっていう。カステラのつくもや、こういうの知らないな。でもカステラ自体はあるからね。鶏皮餃子、たこ焼き、たこ焼きね。まあ別にどこの祭りでもたこ焼きはあるわな。例えばそう祭りの特色が出るとこどういうところであれば、そうだな、群馬県で栃木県か、栃木県とかの祭りだったらババヘラアイスっていうのがあるんだけど、そういうのがあったり、茨城県で言えばニーカニあのボイルドスクイートボイルドスクイートニーカっていうのがありまして、そういったね特徴的なのがあったりするんですけど、大阪はどうなのかな。サザエのつぼ焼き、土手焼きね。はいはいはい、土手焼きね。なるほど、大阪ったら土手焼きだよね。なるほどね。あっち、しかし神戸カステラ、俺の唐揚げ、卵せんべい、知らないな。コギャルバカウ、コギャル、はい、コギャル、コギャルっていう単語すげえ久々に見たわバナナマン、どら焼き、すげえな、どら焼きを売ってるのすごいな。冷凍みかん、唐揚げ、ザンギ、そうですね、これといっておっすげえっていうのはない感じかな。フリフリポテト、金魚すくい、カステラ、カステラが目立つね。ビンゴゲームチーズハット、まあまああんまりそうですね特徴らしい特徴はない感じですね。汎用的な祭りの屋台って感じがします。あーホルモンか、なるほどね。大阪の焼き、あの鶴橋の焼肉って言ったらホルモンっていうイメージは、まあ、若干ありますんで、そうかそうか、ホルモンね、それはあんまり見ないね。ハラミ、いやハラミ串とかは見るけど、多分串じゃないでしょうね。串だったわ、ホルモンミックス串だったわ。ハラミ、ハラミミックス串って書いてある、串か。牛ホルか、一串ハラミで700円、ホルモン、ホルモン700円、ハラミで800円か、ミックスで700円。なるほどね、白ホルってやつか、うまそうだね。響きだけでうまいよね、白ホルハラミ最高ですね。かわいい飴屋さん、卵せんべい、ゆずせんべい、団子屋さんだ、大福団子、キャンディアポン、リンゴ飴、
はい、まあそんな感じで一通り見てきたけども、まあ、この河川敷沿いでね、どんちゃんこの後夜やるんでしょうな。私は見に行きませんが。じゃああなた何しに来たの？別に天神祭に来たわけじゃございません。私は、台湾の抽選会に来ただけです。はい、ね、台湾出国、台湾入国入境直前ということでね、こういうのがあるんであれば、まあ活用するに越したことはないよねと、ね、ということでございました。はい、じゃあまあ屋台も全然やってないんで、とりあえずどっか手近なスーパーで、デパート行って飯食っちゃおうかなって思います。で、どうしよっかな、大阪ちょっと観光してこっかな、でまあ帰っちゃおうかなという感じですね。はい、はい、天満宮の駅の方まで歩いてきたんですけど、なんかこっちめっちゃ盛り上がってる。めちゃめちゃ祭りの空気、熱気を感じますね。見てみ行きましょうか。近づいて行ってみましょう。おー、出汁が出てくるんかな、みこしが出てくるんかな。ああ、くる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 。またいつか見てください、いつでも待ってるから、チャンネル登録と高評価をして、またいつか会いましょう、またいつか会いましょう、またねー。